東京23区1位を誇っていた練馬区の緑肥率が首位の座から陥落。今回は今年度公表された緑の実態調査についてお話ししていきます。こんばんは、練馬区議会議員の佐藤力です。練馬の力を伸ばすために全力で頑張ってまいります。さて、練馬区では練馬区緑を愛し守り育む条例に基づき、区内の緑の状況を把握するため5年ごとに緑の実態調査を行っています。今回で11回目の調査となります。調査結果としては、緑肥面積は 1086.7 ヘクタール、緑肥率は 22.6% となりました。公民別の緑肥状況の内訳を見てみると、公共の緑が 28.2% なのに対して、民有地の緑は 71.8% と、練馬区の緑の4分の3が民有地の緑で占めていることがわかります。緑肥状況の推移を見てみると、平成23年度は1222ヘクタールで緑肥率は 25.4% でした。それが令和3年度では1087ヘクタール緑肥率は 22.6% と、面積では135ヘクタール緑肥率では 2.8% も下がっています。また公民別で見ると、公共の緑は9ヘクタール増えているのに対して、民有地の緑は144ヘクタールも減少しています。民有地の緑の内訳の推移を見てみると、農地や300平米以上の樹木地が大きく減少していることがわかります。そもそも緑肥率とはどういうものなのかというと、空から見た樹木地や草地、農地で覆われた部分の面積が区域の面積に占める割合のことを言います。これまで練馬区は東京23区1位の緑肥率を誇っていましたが、現在はどうかというと、このランキングの通りとなります。1位は千代田区、2位は港区、そして練馬区は3位、4位は世田谷区、5位は渋谷区となっています。よく見ていただければわかりますが、都心部のオフィス街が多く、区の面積が小さい区が緑肥率を伸ばし、住宅街で面積の多い区が減らしているという状況がわかります。これまで練馬区では緑を守るために様々な取り組みを行ってきました。しかしながら、先ほどもご説明しましたが、公園など公共の緑は増えているものの、それを大幅に上回るペースで民有地の緑が減少しています。今後もその傾向は続くことが予想されます。ですので、これからはこれまで通り公園などの公共の緑を増やすとともに、これまで以上に民有地の緑の保全に尽力する必要があります。農地については、今年11月に全国都市農業フェスティバルを開催するなど、都市農業の魅力をさらに高める取り組みを行っていきます。樹木地については、日々の管理や剪定費用が所有者にとって大きな負担となるため、公有地の剪定と一緒に行うなど、費用対効果を考えながらの負担軽減策を考えることが大事であると考えています。引き続き、練馬の魅力の一つである緑を守るために取り組んでまいります。今回の動画は以上となります。ご視聴いただきありがとうございました。